長年与えてきたストレスがたった2週間で回復するなんて、そんな都合のいい話はないと思うんでね。今14キロ。かわいいね、あなた。人間以外の動物ってなんでこんな可愛いんだろう。人間は全然可愛くないのにね。おはようございます。今からちょっと1時間ねランニングに行ってこようと思うんで、軽くストレッチをします。はい、今3キロ弱走りました。あと40分ほど走って1時間ジョグということにしたいと思います。天気いいけどまだ朝の8時半くらいなんで、そんなに日差しは強くないですね。多分もう日本だったら暑くって走れないくらいの気温かなと思うんですけど、イギリスは朝の、10時くらいまではまだ走れるかなっていう感じの状態です。はい、今5キロちょっとですね。あと20分ちょっと走ります。疲れた。1時間走ってきました。約9キロですね。6分40秒ちょいのペースで走りました。で、天気がすごい良かったんでね、気持ちよかったです。一旦ちょっと顔洗って、で、コーヒーを作ります。おはようございます。ちょっと着替えて、カフェオレをね、入れてきたんですけれども、今日月曜日なんですけど、働きません。正直言って症状が全然良くなってない。ジンマシンがね、治んないんですよ。やっぱこう、ストレス性のジンマシンって、一旦慢性化してしまうとなかなか脱出するのが難しいらしくって、でこのままやっぱ仕事に戻ったとしてもまたさらにストレスを与えることによって、この慢性化したジンマシンがもっと慢性化するっていうような可能性もあるんで、ちょっとねお医者さんと相談してね、また2週間追加で病欠するっていうことになりました。一応イギリスの労働のルールによると6週間までは有給の病欠が取れるっていうことなんで、多分6週間ですね。あとだから4週間病欠するかなというふうに思います。はい。普通に考えてね、長年与えてきたストレスがたった2週間で回復するなんてことは、そんな都合のいい話はないと思うんでね。はい。とりあえずしっかり仕事から離れて休む、しっかり運動する、しっかり寝る、しっかり栄養を取るっていうことをやっていきたいと思います。もうね何度も言ってますけど、皆さんも本当に気をつけてね。私みたいなそこそこ体も強くってメンタルも強い方ではあったんですけれども、それでもストレスを与え続けるとね、本当にこういうことになっちゃうんで、はい、皆さんもストレスは与えすぎないように気をつけてくださいね。ということで、今から編集の作業していきたいんですけど、せっかくだから久しぶりに作業ライブでもやって集中するかと思いまして、なんで作業ライブやろうかなと思います。一応編集が Vlog と友達と撮ったポッドキャストが2本あるんで、その3つですね、編集していこうかなと思いますし、あと撮りたいネタも考えたいんでネタ作りをやっていこうと思います。ということで頑張ります。はい、作業配信2時間半やってきました。おかげさまでね集中できました。またちょっと作業ライブやろうかなと思うんでね、もし一緒に作業とか勉強とかある方は一緒にやりましょう。はい、ということで今からお昼ご飯を食べてきます。おはようございます。今朝の7時53分なんですけれども、今から、リカバリージョグ30分ですねやってきます。で帰ったら有明高校の試合を見なきゃいけないんでね、ちょっとさっさと行ってさっさと帰ってきます。はい、今1キロちょっと。今日はリカバリージョグなんで本当に軽く30分走るという感じで、ペースはあまり出さないようにしていきます。いつも公園にいるおばちゃんがリスに餌あげてました。かわいい。あと20分か。頑張ります。ハトさんがいた。かわいい。白いハトです。よし、あと15分か。ゆっくり頑張ります。フィスちゃんおいで。フィスちゃんおいで。リスちゃん。来た。どうしよう。リスが本当に来た。かわいい。バイバイ。
はい、30分走ってきました。4キロくらいですね。はい、ゆっくり走れました。今から顔を洗ってコーヒー作って有明高校の甲子園を応援します。いやー、有明負けちゃいましたね。ちょっと残念でしたけど、みんな頑張って偉いと思います。甲子園見終わった後ずっと編集してて、今12時半なんで、とりあえずお昼ご飯を食べていこうかなと思います。ずっと編集してて、夕方の6時ちょっと過ぎなんですけど、テニスにこれから行ってきます。ちょっと雨降ってきちゃった。まあ仕方ない。そのままレッスンに行きます。今テニス終わって帰ってきてお風呂に入って髪の毛と体洗いました。で今からちょっと夜ご飯を食べていきます。夜ご飯はインスタントラーメンです。いただきます。おはようございます。今9時ちょっと前なんですけど、今から15キロランニングに行ってきます。はい、今3キロ地点、微妙な坂がずっと続いてて、もうすでに息切れしてますが、とりあえず今日も無料の動物園見に行きます。ちっちゃ、かわいいね、あなたは。やっほー。かわいすぎる。かわいすぎる。人間以外の動物ってなんでこんな可愛いんだろう。人間は全然可愛くないのにね。いや、動物可愛い。またちょっと道に迷っちゃったんですけど、どうにか正規ルートに来ました。今まだ7キロです。あと半分以上ある。道に迷ったら本当にタイムロスしちゃいますね。まあしゃあない。はい、今9キロ。よし、綺麗な、はい、いけ。はい、じゃあここで泳げます、実は。はい、ということでそろそろ家に向けて帰ろうと思います。はい、今10キロ、あと5キロ、頑張る。なんかめっちゃ開けた空間に来ちゃった。多分また道間違えたな、これ。どうしよう。とりあえず頑張ってみるか。怖いな、ちょっと。やっと森から出れた。人里の安心さが素晴らしい。よし、あと3キロ弱頑張ります。はい、今14キロ来たところです。あと1キロ頑張って1キロ走ったら帰って冷たいシャワー浴びて冷たい氷水飲みます。頑張るぞ。道に迷いすぎてもうペースが8秒超えるっていうね、方向音痴な私は悪いんだけど、まあでも15キロ走れたんで、まあそれはそれでいいかなって思います。はい、ということで今からちょっとクールダウンしつつ歩いて家に帰って冷たいシャワーと冷たい水を飲みます。はい、シャワー浴びてちょっと氷水飲んで落ち着いたところです。
なんか覆面パトカーが4台めっちゃサイレンを上げてなんかやってましたわ。事件が起きたな、これは。はい。ということでもう11時、というか12時前か。なんで、ささっと編集作業をやっていきたいと思います。今、屋久島ウルトラエコマラニックのための交通網をね、考えてたんですけど、飛行機高いですね。飛行機で行こうと思ってたんですけど、大変な値段になってる。羽田から屋久島まで6万円とかになっちゃってますね。とりあえず高速船トッピーで行くコースで行こうかなと思ってるんですけど、それでもね、鹿児島までの飛行機も結構高かったりしてちょっと焦ってますね。実は熊本から行こうかなっていうふうに思ってたんですけど、マラソンの前に一旦東京に行かなきゃいけない用事がありまして、それで東京から屋久島に行くことになるんですけれども、はい、なんでね、やっぱ飛行機がすごいことになっちゃってますね。東京から参加される人が多いっていうことなんですかね。東京近辺から、それも可能性ありですね。とりあえずささっとこういうものは予約してしまった方がいいんで、一旦予約しようかなというふうに思います。いやー、やっぱマラソンってお金かかりますね。宿泊とかにもね、お金かかりますし。よし、ということでね、今から夜ご飯の時間までまた編集でもやっていこうかなと思います。はい、おはようございます。今11時半なんですけど、2時間くらいちょっと作業ライブ配信をやって編集とかやってました。今からね、ちょっとスコーン作りをしたいんでね、ザックザクのバターたっぷりスコーンを焼いていきたいと思います。おはようございます。今から作業していこうかなと思います。なんと時間は9時半ですね。いやー、なんかやる気がなさすぎてずっとベッドでゴロゴロしてたらもう9時半になっちゃいました。まあね、ぶっちゃけこれメンタル休暇中なんでね、ベッドで休むっていうことは別に悪いことじゃないですし、何かしなきゃみたいな強迫観念ってあんま良くないと思うんでね、とりあえず今から編集などの作業を行っていこうかなというふうに思います。頑張ります。今夜の8時半過ぎです。ぶっちゃけ今日は何にもしてない。メンタル的にちょっときつくって本当にもうずっとベッドでゴロゴロして考え事したりとかやってましたね。生理前だからですね。まあそういう時ってよくありますよね、皆さん。なんで PMS 的な感じだなというふうにちょっと感じました。まあただね、これでね、病欠だったんで仕事をしてないんでいいんですけど、こういう時に仕事とかやってるとね、もうマジできつくなるんですよね。はい。なんで少なくとも病欠中は仕事やらなくてよくって、自分のメンタルが優れない時は休めるんでね、よかったなというふうに思いました。こういうふうに、ゴロゴロして何もしない日っていうのはあっていいと思うんですよ。毎日寝る時間以外生産的にやりますみたいな、働きますみたいなのって本当に精神衛生上良くないんでね、こういうゴロゴロする日っていうのを絶対に作った方がいい。なんですけど、自分がそうやっていざゴロゴロするってなった時に感じてしまうこの罪悪感っていうのね、これをなくしていきたいなというふうに思ったりしますね。こういう時は思い切ってもうゴロゴロする日っていうふうに割り切って何もしないっていうのが一番いいと思うんですけどね。なんで皆さんもね、今日何もやりたくないなみたいな日があると思うんですけど、ぶっちゃけやんなくていいです何にもやりたくないなと思う日はもうやんなくていいです、本当に。で、他の日で挽回するっていうことをやればいいだけなんでね。もちろんこの日頃からゴロゴロしてる人がずっとゴロゴロするっていうのはあんま良くないなっていうふうに思うんですけど、日頃からちゃんとやってる人、精力的に頑張っている人が一日ゴロゴロしたいなって思うのは全然不思議じゃないですし、ゴロゴロしちゃっていいんじゃないかなと思います。ということで私もね、ちょっと今日ね、ゴロゴロに罪悪感を抱いてしまってゴロゴロ失敗してしまったんで、これは教訓としてね、次に生かしていきたいと思います。で、明日は一応ね、3時間走が入ってるんで、朝ちょっとだけ早く起きて3時間走るっていうことをやりたいなというふうに思います。私はちょこっとだけ読書をして映画を見て寝ようかなというふうに思います。おはようございます。今朝の6時半なんですけど、妻が盲腸の可能性があるとのことで救急センターに行ってきます。今散歩してます。イギリスの救急センターっていうのは
行ったからといってすぐに何かしてもらえるわけじゃなくって、大抵こう死にかけてない限り数時間待たされます。待ち時間を見たんですけど、この病院は8時間くらいですね、待ち時間があって、はい、もうマジでやべえなっていう感じなんですけど、とりあえず私はお腹もちょっと空いたんで、なんかちょこっと買おうかなというふうに思います。体調が悪くってどうにもならない時に救急センターに行って7時間も待たされるってさ、やばくない？医療どうなってんのっていう感じですね。なんか多分すっごい効率悪く運営されてるんでしょうね。全然人手が足りないとか、良くないですね。とりあえず散歩行きます。で、本当は今日朝3時間走る予定があったんですけど、もう全部崩れちゃいましたね。なんかめっちゃ金持ちそうな家がたくさんある。金持ちの家だ。ここら辺お金持ちエリアなんですよ。ハムステッドヒースっていう公園をランニングする動画をね、何本かお見せしたと思うんですけど、で宇多田ヒカルさんもこの周辺に住んでいらっしゃいますよっていうお話をしたことがあると思うんですけど、そのエリアなんでね、基本的にめっちゃお金持ちな人しか住めないですね。私みたいな人間は無理っすね。はい、ということでちょっとカフェに向かっていきます。はい、クロワッサンを2つ買いました。このピスタチオクロワッサンっていうね、美味しいクロワッサンがあるんで、それを欲しかったんですけど1個しかなかったんで、もう1個作ってって言ったら作ってくれました。はい、なんでちょっとこれをね、公園に座って食べようかなっていう感じです。とりあえずちょっと公園行きます。はい、いつも走りに来る公園ですねに来ました。とりあえずここでちょこっとクロワッサンをパクパクしてから病院に戻ろうかなと思います。まだ妻が待合室で待ってるらしいのでね。なんか朝寒かったんですけど、めっちゃいい天気になってきましたね。よし、とりあえずここら辺でご飯食べようかなと思うんですけど、椅子が欲しいな。なかなかいいスポットにベンチがない。みんな地べたに座ってるんですけど、ちょっと私はね、地べたに座るのはあんま好きじゃないんで、服汚れるし、はい、とりあえずベンチ探そうかな。あ、一番いいベンチが取られてる。ちょっと他のベンチを探してみるか。めっちゃ綺麗。天気もいいし、いやー、ここで3時間走る予定だったのが崩れたのちょっと悲しいな。で、明日テニスがあるんで、とりあえずテニスの前に1時間走ってテニスで2時間運動してっていう感じで、合計3時間運動するっていうことにしようかな。なかなかね、こういう突発的な予定が入っちゃったりするんで、こうランニングルーティンを365日きっちり守るっていうのはやっぱり難しいですね。ランニングルーティンに限らずどのルーティンも、でもこういう突発的なことが起こるのは誰の人生にでもあることなんで、そういう突発的なアクシデントにどのように対応して
どこでリカバリーさせていくかみたいな、そういうところが重要だなというふうに思いますね。綺麗な湖にやってきました。なんかさ、ロンドンってさ、やっぱこうどうしてもバッキンガムとかさ、超巨大なビクトリア建築みたいな方に目が行きがちだと思うけど、実際はこういう公園とかの方がロンドンらしさを感じれたりするんだよね。なんかイギリスだなって思うよね、やっぱこの湖とか見たら。だからイギリスに来たいなって考えてる人は多分夏に来た方がよくって、夏に来てこういうハムステッドヒースとかね、リージェンツパークとかでもいい、ハイドパークとかでもいい、ビクトリアパークとかもまあまあいいかな。なんかそういう公園に行ってこうなんか湖とか動物を見ながらゆっくりするっていうのはね、いいと思いますね。はい、ということでちょっとベンチ探していきます。食べ終わったんで、ちょっとあと残り1個のクロワッサンを持って病院に戻ろうかなと思います。なんかグループで誕生日パーティーやってる、かわいい。こういうね、こういう平和なワンシーンがロンドンらしいですよね、やっぱ。この景色と天気を楽しみつつ病院に帰ります。はい、今病院を出て帰ってるところです。こんなことに盲腸ではなかったんで、とりあえず薬をもらって帰ってるっていう感じです。合計で6時間くらいですかね、待って。もう今12時40分過ぎなんで、とりあえずお昼ご飯を食べに行こうかなという感じです。ということでちょっとピザ屋さんに行ってきます。はい、ピザを食べて、ウォッチハウスっていうね、私のお気に入りのロンドンのコーヒー屋さんがあるんですけど、そこでちょっとラテを買って2人でハムステッドヒースを散歩します。天気がいいんでね、はい、ちょっとゆっくりしようと思います。おいでおいで。おはようございます。昨日全然走れなかったんで、とりあえず今日は1時間ランニングをして、でその後2時間テニスをして、お昼ご飯を食べて、そしてまたもう1時間テニスをするっていうね、合計4時間運動をするっていうことで取り返そうと思います。ということでまずは1時間目のランニングに行ってきます。はい、まず1キロ。天気がいいですね、今日は。公園走ってたらテニススクールの友達がテニスしてました。私も今日テニスするの楽しみだな。やっぱランニングとテニスって使う筋肉が全く違うんですよ。ランニングって細い人の方が楽に走れるっていう嫌いがあると思うんですけど、テニスだとちょっと違うんですよね。特に私みたいな身長が低い160センチくらいなんですけど、それくらいの女性がテニスで強くなるにはスピードとパワーが必要なんですよ。でスピードっていうとスプリントですね。なんか厳しいコースにボールが来た時にスプリントするような力が求められます。身長が低い分、そういうパワーとスプリント力で補わないといけなくて、
となるとマラソンで必要な筋肉とはちょっと違う筋肉もついてくるんですよね。なんで私は多分マラソンもテニスも続けるんで、どっちかっていうと強靭な足っていうのを目指して作っていこうかなというふうに思いますね。あと30分ランニング頑張ります。めっちゃ汗びっしょり。もう今からちょっとテニスウェアに着替えてまたすぐテニスに行ってきます。はい、今からテニスに行ってきます。2時間やってきます。まだランニングで疲れが残ってて汗もめっちゃかいてるんですけど、いいワームアップができたということでテニスやってきます。はい、今テニス2時間やって帰ってるところなんですけど、テニスが始まる直前に歩いてたら多分迷子猫を見つけちゃったんですよね。で、私スマホも何も持ってこないようにしてるんで誰にも連絡できなくて、一応首輪に電話番号が書いてあったんですよ。どうしよう、さすがにもう2時間経っちゃったからいなくなってるっぽいんですけど、ちょっと心配ですね。また一旦帰ってちょっと汗拭いて着替えてからもう一回見に来ようかなと思ってます。いやー、スマホ持ち歩かないのはいいんですけど、こういうちょっと緊急時に困りますよね。今猫を探しに行ってきたんですけど、無事に見つかって飼い主の電話番号が書いてあったんで、そこに電話したらめっちゃ近所に住んでる人で、ただ探検してるだけだから大丈夫だよっていう風に言われてはい、なんてことはありませんでした。迷い猫じゃなかったです。はい、めっちゃ人懐っこくて、こうやって肩に乗せたりとか、あと膝の上に乗ってちょっと寝たりとかしててめっちゃ可愛かった。いや、もう私本当に猫好きなんでね。はい、今日は本当にいい一日でした。もう一回探しに行ってよかったなと思います。これでもしね、探しに行ってなかったらずっと自分の中で猫大丈夫かなっていうモヤモヤがあったと思うんで、ちゃんと探しに行って、で、飼い主さんとも話して大丈夫だよっていうことを確認できたんでよかったです。はい、ということでちょっと一旦手洗って、テニスから帰ってきて全然休憩してないんで休憩します。はい、今5時ちょっと前なんですけど、またテニスに1時間だけ行ってきます。はい、ということで今日はね、4時間目の運動ということになるんで、ちょっと結構疲れてるんですけど、さっきまでちょっと休憩してたんでね、はい、あと1時間頑張ってきます。今お風呂に入ってプロテインを飲んでます。このね、B レジェンドの筋肉マンのカップで飲んでます。いやー疲れた。とりあえず今週はいろいろ突発的なこととかあったんですけど、いろいろやりたいことやれたかなというふうに思います。来週もね、病欠ということになってるんで、自分の体の回復に集中したルーティンをやっていきたいなというふうに思います。で、今週はランニングもたくさんできましたし、テニスもたくさんできたんでね、良かったかなというふうに思います。ということで皆さん、また来週お会いしましょう。バイバイ。